ミュージックビデオのこととそれから歌詞のことともちろんそれは連動していてね、その連動の集具合が素晴らしいというところもポイントだから、一緒に喋ろうとしたら激沈して、これはね、ズッツさんがジャーナルでダッチ監督の企画書をシェアしてくださる前に収録したので、今更感あるんですけど、もうすごい頑張って作ったの捨てがたくて、ちょっと古いもんとか新しいもんとか混ざってたり英語で喋ってたりしますけど、こんな風に撮る人もいるんだという風に聞いていただければ嬉しいです。 Hi guys, my name is Sakurako. I was born and raised in Japan, currently living in New York City.I'm a biggest fan of Fujikaze, who is Japanese multi-talented artist. His new music video, Damn, directed by Mr. Kento Yamada, is out. Oh my god, I don't know how many times I watched it. The more I watch it, the more I notice new things. And what director Yamada did and the lyrics intertwine so wisely and beautifully. We can not only enjoy various juicy artistic stuff, we can also learn important life lessons too. Here we go. Why he's washing his hand? I don't know. Some viewers of my main channel, they are all Fujikaze fans, and some of them are saying that maybe reference to COVID, the pandemic. This shows how to properly wash their hands. Fujikaze is diligently following it. Some of Japanese people still use a wonderful device, which is called handkerchief. Handkerchief. Not just a paper towel. It's very eco-friendly. Anyway, he seems like he's using the handkerchief. He folded it very nicely, very neat. Please remember that. He's preparing like an Elvis.Firstly, when we saw two teasers, he almost had a Hollywood star aura. So we predicted he would sing like a, such a sexy, hot singer, and then all girls go, woohoo! I personally predicted that. But it was different. He is good looking, of course. Nobody can deny it. But it's not Hollywood star kind of aura. It was almost like a kind of pretending. And then...It could be coincident, but even the costume, look at that. It has a shoulder pad, which was a kind of out of style, I think. And then size-wise, it's a kind of big baggy. It's not his size. It's not him. It could be a metaphor, like a Elvis wannabe. He's trying to look somebody famous who is not authentically himself. They might have...purposely chose jacket, but it really suits the nuance of this scene. This scene might have been very difficult to shoot. It is almost impossible for people there not to be interested in. Come on! Audience are so sleepy. He realized that too. And the only one who seems to be into it is Grandma. Even the dog seems to be judgmental.I love his facial expression. So cute. It's the wild dog is here. And I like this part. That's very Fujikaze. How he came back. I think this is such a great acting moment. He scarcely managed to look okay on the stage as a performer, but inside it must have been horrifying. After wiping his face, here, he threw it away. Remember this scene? He was folding that yellow thing very neatly.He doesn't care anymore. He just threw it away. I don't care. Let it go. Let it go. Frozen. We will witness the real liberation later, but I already feel the sense of that here. Look at this bad boy facial expression. He has made a decision. Okay, he quit. At this moment, this young man is fed up with everything, so he's a kind of acting out.But at least he stopped pretending to be someone he's not. I think that's so clever and cute for director Yamada to synchronize this barking. はい、一旦ここで区切ります。ミュージックビデオの中の主人公とそれを歌ってる藤岡さんは全然関係ない話なんですけれども、ちょっとここまでのところ歌詞を見てみたいと思います。まず一番最初ね、まさかこんなにこびてまうとはという、まさかこんなに惚れてまうとは、もうなんか…びっくりしたよね、これ、日本語で聞いたとき。惚れて、誰に惚れてんの言ってね。
あの英語の方ちょっと見ましたけれども、あのそのこびるっていう感じではないし、 Never thought I'll be hooked this much っていうのも、あの別に惚れるっていうか夢中になるみたいな感じのイメージの言葉だと思うので、英語だけ読んでたら、あのこの2行であれ恋してるのという感じは受けないかなという訳にはなっているかなと思います。 I shouldn't give a flying damn about it です。これ今ちょっとね、うちに住んでるネイティブに聞いてみたけど、使わない、何のことかわからないとかって言ってたから、私も初めて聞いたので、まあ、若者用語なのかもしれないし、あんまり普通に暮らしてる中で使う言葉ではないのかなとは思うけど、いや年食ってるだけかもしれないけど、まあでもその要するに意味はもうどうでもええわっていう話なので、どうでもええわ。この一段落、皆さんはどんな風にお取りになったでしょうかね。まあ、とにかくめちゃくちゃもがいてるっていうのだけは伝わってきますよね。で、何にもがいてんのかっていう話ですけど、あの、まあ、これもね、あの、いろんな取り方あると思いますけども、なんか私なんかがやっぱりパンって来たのは、やっぱこの1枚目のアルバムが、あの、なんか哲学的にさ、こうだっていうのが出てて、これをもっぺんね、読み返してみたりとかすると、あのやっぱり核としてどしっとしたもの、一番最初に出すものこれっていうので、あの後悔はないとは言うものの、でも例えばその代表曲である帰ろうとかが、あのあまりもう本人は下校ソングぐらいで、それぐらいのノリで作ってたはずなのに、そう曲なんか内容がめちゃくちゃ素晴らしいもんだから、アレンジが加わったりしたらすごく壮大なものになり、ここに書いてあることからすると、そのそんなに下校ソングだったのがそんなに壮大に受け取られてしまって、ものすごく重いものを背負わされてしまう。だからその自分が伝えたかったものを、あの本当にその届くべく人たちに真摯に伝わったのは良かった、嬉しかったことなんだろうけれども、でもなんかそれでもうこんなことが若者なのに分かっておられる、実行しておられるか、はははみたいなことを背負わされると重いっていうことなんでしょうね。そう、わかるわ、それもうめちゃくちゃわかる。ごめんね、背負わせたかも。あまりにも素晴らしかったからね。でもやっぱそれはあくまでも理想。これはその、僕はこういうことで生きてますっていうんではなくて、こういうことで生きたいと思うし、いつかたどり着きたいのはここですっていうのがこれなんですね。そこを間違えたらいかんね。今これを生きてるのが僕ですではないということですね。だからやっぱりその、だんだんその、届き方とかっていうのが分かってくるじゃない、一枚目出してね。その反応を見ながら嬉しい反面、これは、めちゃくちゃ真面目なんですよね。めちゃくちゃ深く真面目に伝わってしまってるっていうの、ここをちょっと覆したいなみたいな気持ちはあってのこのセカンドアルバムなんだなということが、あの、ヤッフルさんとのお話でもだったけれども、あの、ここにもちゃんとやっぱり書かれているなというのが改めてね、分かります。変わっていく自分ですよね。都会の絵の具に染まって生きかけてる自分とかともいて、おかしいなと。このここの中にあった理想のいつもたやかでこうした愛したもんない、なかなかそういかんけど、そうっていうその自分をって言ってた、その幸せ、修行してる人たちはそれがゴールなんだと思うんですよね。でも悲しいから、その人間として日々をやってる私たちはいろんなものにとらわれて、時々そういうものを感じるから、ああそうありたいと思うけどそうなれないという、ここでこう何やこの振れ幅がめっちゃでかいわけじゃないですかね。だんだん遠くなったあなたへ、だんだん離れていったあなたへって、これも恋の歌で始まってると、なんかまだ別れが来たのかなとか、それでもいいとも思うんですけど、なんとなくその、これね、何ページ ?55 ページもう一回読んでいただいたらと思うんですけど、取り方によっても恋愛のようなものに捉えられる歌詞にしていて、そこから書いていった感じですかね。だからちょっとその恋愛風になっているんだけれど、でも何が言いたかったかというと、帰ろうで背負った重荷をこの曲で解き放っているというか、だから本当、ファーストのインタビューでもこの前にしてるインタビューなんですね。で、おっしゃっていただいた、今すでに帰ろうのように生きられているからそう歌っているわけではなくて、そうなりたいからこう歌ってるっていうことをまさに示しているというか、で、その後に、そうですね、常に理想の自分みたいなものを目指しつつ自問自答しながらもがきながら生きてますねっていう、まあ、まさにそういう歌なんだと、まあ当たり前に本人が言ってるんですからね。でそれで見ていくと、あのここで風くんに惹かれた人っていう、あのあれよね、こういう衝撃的な人が出てくるとさ、私たちって勝手にこう期待を抱いてしまうんですよね。で風くんがあのオリンピックのあの曲をからちょっとこうなった時があって、その時にまあある方が、あの
僕が思っていたとは違うということが分かってしまったので、なんかもうこれから応援できないみたいなことをちょっと書いてあって、びっくりしたんですけどね。うわー、もう大の男の人がそんなこと言うんやと思ってさ、ことほどさようにさ、私たちはやっぱ大好きになってしまうと、その人に期待してしまう、自分の価値観に引き寄せて自分と同じことを歌ってくれているに違いないと思っちゃうんだよね。これだけ抽象度の高いものを高いところへ持ってって歌ってる素晴らしい人だから、私なんかもあるもん、やっぱりね、あの人間がこうただの人間じゃなくて、やっぱりもっとこうスピリチュアルな存在でもあるんだということを思い出させようとしてくれてて、あのそうすることによってみんなこう解放されていくし、楽になっていくし、そのこのひたひたとした穏やかな幸せっていうものを感じることができるし、そこから来た足りないからじゃなくて、もう満たされた状態で、でもやりたいことをやっていくっていうことになった時に、あの本当の意味での調和がこうできるんじゃないかってずっと思ってるから、私なんかはそれを歌ってくれてるとちょっと思ってしまうところあるし、あの全然外れてる可能性も大いにあるけど、なんかそんな期待ってやっぱりあるから、その男性のこと責められないけど、まあだからでもそういう期待される側としては重いっちゅう話ですよね。それだけで生き歌っていけて、その音楽活動したくないんですっていうね、あのそれを出していった時にだんだん遠くなってしまったりとか離れていったりする人がいるだろうなっていうことで、私の取り方よ、うん、でそれはもう間違いないです。もう全部俺のせいだし、あのその去っていく人を責めても仕方ないんですっていう、そういうことかな。でもそれにしてもやっぱりこう自戒自省自責の念というかさ、でもやっぱりあの時の、あのやっぱりこう守られた中にいた箱入り息子だった、あの言ってみたらさ、お寺で修行してる人がね、あの、まあ、素晴らしいお坊様たちで本当に一生懸命修行してらっしゃるんだけど、もうほんの怒られるけどね、本当こんなこと言ったら、もう属性との関係を絶った状態の中で自分と向き合っていくというすごい環境が与えられていて、その中でね、その修行していくわけじゃないですかね。この属世界で、あの、なんていうの？誘惑ありまくり。ちょっと落ち着こうと思って、もう子供走り回ってるみたいな、そんな状態の中でも、あの常にそこを忘れないで生きて、こっちの方がものすごい修行やと思うのよ。なんかここを目指してる若者にとっては、なんかそういう都会の誘惑にやら、人間っぽい喜びや楽しみや、そういうものを知ってしまった時に、こうあれ幸せって何だった、あもう覚えてないやってなるのかなって思います。この次がちょっとね、いや風くんがどけそこどけ俺が通るみたいなイメージがなかったから、人のそれを見てね、もう無視させるのかやめそれって言って、そういう人を都会に出て見たのかなって思ったんだけど、こういう時ね、英語の方を見るといいですよね。 Cause I'm about to come through、 I が主語になってるので自分のことですね。風くんが登場ですから、このサプライズですから、もう皆さんどうかバラさないようにしましょうみたいにこう設定するのが申し訳なくて、もうサプライズにさせてもらうの申し訳なくてみたいなさ、そういう風くんからすると、なんかそのそこどけそこどけ俺が通るみたいな状態になっている、もうそれがなんかその自分虫巣が走るみたいに思ってるのかもしれんってね、風くんの歌ではないかもしれないけど、でダメもうダメ全部終わると、もうなんかそこを許してしまったら、もうあのこれはどこ行くのみたいな、あ全部終わるっていう感じなんかなと思いましたね。やさぐれてる、むちゃくちゃやってるっていうのはあるけど、でだからそこでちょうどあのシーンと、ああダメ全部終わる、うが重なってて、まあ確かにあのキャリアは終わってしまったわね。そういう意味ではまあピタッとうまいこと言っているし、まあ深い読みをすると、自分でないものを演じてた自分も終わったっていう裏テーマもあるのかなという気がして、でその店から出てきて、こうやってかっこよく歩きながら、あの脱ぐっていうのもね、やっぱりレレガーっていうかさ、もうそのありのまま等身大の自分でやっていくんだっていうサインがそこに出てるような気が。